僕はこの新しい 3.0 を自分自身にインストールした時に、え？運営さんこれいいんですかってちょっと思っちゃったけどね。まあでもいいんだろうなって。大人の階段を登ってしまうのか。よいしょ。こちら 3.0 なんですけど、もうなんか動き方がさ違うね。 2.0 までは目をつむるときって頬の赤みが引いてたんですよね。でもちょっとこう顔ができるようにあ、おしっこ出た時とかにこれいいかもしれない。おしっこ出たなんかリズムをね取れるようになってるんですよ。なんかねこのリズムに合わせて集中線を使う。なるほど。このままじゃ遅刻する。あ、確かにいいかも。いいかもしれない、この使い方。あどう？おにぎりゃ？僕のことだけ見ててくれるって言ってたよね。近づくとわーん、影が大好き。僕のことだけ見ててね。じとめなんだと思うんだけど、ちょっとねとろーんとした顔が実装されててこれじとめなのかって。ずーっと僕だけのものだよ。大人の階段登ってないかってね、酔っちゃったみたいな舌出してほしい上手に舌出せるかなと思って、僕昨日あたりに舌出す練習しといたんだよ。舌出してほしい。あ、本当にこんなもの僕に渡しちゃって。でも渡してきたのは運営さんだからね、こちとら存分に楽しませてもらえますよっていう話ですよね。うんふふ、ほら下向くとめっちゃ猫じゃない。お水飲んでる猫だなーって。うん。あれ？僕君のことを何とも思ってなかったのに。ちょっと好きかも。ってなんかそういうシチュエーション想像しちゃうな。別に意識してなかったのに何らかの力が働いて好きになっちゃったかもみたいな、そういう、あ、そうそう、催眠の気を感じるよね、やっぱり。これはまずいでしょ。でもこれ公認だからね、みんな。これ公認なんだよ。僕がメンバーシップでちょっと怪しいことするとか、そういうレベルじゃないんだよ、これ。すごくない？あ、そうだ、ナイタル
泣いたりゅ、泣いたるやつも忘れてた。え、待って、ってことはさ、これはダメじゃないか、さすがに。猫またおかゆでもわかるぞ。これはさすがにダメなんじゃないかってことは。僕が泣いてるって？そんなわけないじゃん。でもしょうがないよね。こうするしかなかったんだ。ハート目で涙出して舌出してねえ、ラジコンか何かと勘違いしてる？指示出したら何でもしてくれると思い込んでるんだ。そんな簡単にね、言うこと聞くわけないでしょ。ふう、危ない危ない。これからの面言が楽しみ。いやー、でもどうなのかな。そんな面言だからってね、簡単に舌出したりなんかしないよ。これ練習の数々。スバルちゃんに舌出す練習してんだけどベロつりそうとか言って、そんなにって言ってた。大人おかゆもいるんだからね。僕大人だから、大人のリズムを刻めちゃう。意味わかんない。いや、新しい一芸をゲットしてしまった。これどうする？